皆さんこんにちは、ケイゴです。今日はオープニングを車内から、愛車の中からお届けしております。今日の動画は、いつもトーク動画の BGM で、使っている明日の君へっていう曲があるんですけど、そちらの曲のピアノソロを弾いてきましたので、ぜひね、楽しんでいただければと思います。この曲は、毎日頑張っている、あなたへの応援歌という風なコンセプトで、書いた曲になっておりますので、ぜひ歌詞の内容の方もね、楽しみながら、見ていただければなと思います。では、どうぞ。